はい、じゃあ1年です。今日はですね、沖縄県の売上高の、企業ランキングがね、2019年版が出たので、まあここねについて話していこうかなと思います。まあ沖縄のね企業ってあんまり、まあみんなね、まあ東京とかだとねあれなんですけど、沖縄の企業ってあんまりみんなわからないかなと思いますし、あとはまあ移住者の人たちからね、どんなところが人気なのとかね、いろいろ聞かれるので、まあ今日はね売上ランキングを見ながらちょっと話していきたいな。まあイメージとかね、あとどんな会社だよっていうのをね、多少ね上位のところをねピックアップして話していきたいなと思います。はい。で1位だったのがね、まあまあ有名なんですけど、沖縄電力ですね。沖縄電力、まあここがねもう3年連続1位です。売上高はね1位になるんですけれども、まあ1956億円という形でね、すごい金額を沖縄では上げてるんですけど、そこが1位になります。で沖縄電力っていうとね、まあもう独占されてる沖縄の電力ですよね。電気ですね。で唯一ね原発も使ってないということでね、もう地盤に密着されてる形で、まあもう本当独占企業なので、ここはもうね本当に優良企業で昔からです。まあ就職の人気も高いしね、僕なんかももちろんみんなそうですけど、大学の時とかはねやっぱ沖縄電力なんで沖電って言うんですけど、沖電行きたいっていう人たちがねすごい多くて、で沖電に最終面接まで行って入れたら、もうすごいいい会社に入ったねっていうことでね、まあやっぱ安定もしてるじゃないですか、電力なのでね。なのでまあもう人気も高いし、あとまあね沖縄で一番の企業って言ったら、まあここだろうっていう感じでね、はい、沖縄電力ですね。まあ電気関係、これ浦添市にね本社があるところなんですけどでここにね移住してきて転職できるかって言ったらね、前ちょっと調べたんですけど、やっぱ中途採用ってやってないんですよね。中途採用がやってなくて、まあ他のところでもね、まあ話しますけど、中途採用がねなかなか沖縄の企業ってやってないんですよ、大きい企業はね。だからまあこういう企業のまあ子会社もありますしね、そういったところに入るとか、あとはまあ新卒の方々ですよねが入るっていうような形になってます。まあ、ちょっとね聞いたことあるのは、まあ、ちょっとヘッドハンティング的なことあるっていうのはちょっと耳にはしたことあるんですけど、そんなにねもう多いわけでもないですし、新卒で入るっていうのが一番まあもうルートで、中途採用してないっていう感じになってますね。で2位がね三栄っていうスーパーです。これ意外だと思うんですけど、あんまないんですけどね、沖縄県内にだけしかない三栄スーパーなんですよ。 A が3つあってね、それで三栄っていうね。でここは沖電とは違って、もう民間の、もう宮古島のね出身の方が作った企業で、沖縄のねスーパーです。結構沖縄に詳しい方だと三栄ってよくわかると思うんですけど、まあ総合のね普通のもスーパーなんですけど、まあ、県外でいうとどういうところですかね、サミットとか稲毛屋とか東京にありますけど、そういった感じのところなんですけど、ここの三栄がねすごい九州とか全国でもねすごい有名な小売店で有名なんですけど、この三栄が1821億円っていう形でね、売上高も2位になってます。まあこちらも去年も2位、まあ去年というか一昨年か、2018年なんで、2018、2019両方とも2位という形でね、まあ、すごい大きい会社ですよ。ここも もちろん人気ランキングが高いっていうのでね、有名ですね。三栄入りたいって、民間のまあね成り上がりの企業なので入りたいと。ただねここもね中途採用してないんですよね。まあイメージとしては、まあ食品のスーパーっていうのもあるんですけど、まあイオンみたいな感じで、大型のねまあ新しく去年できたパルコシティって言ってね、メインシティとかそういう感じで洋服屋さんとかもやってるのが入ってて、そこの下に食品が入ってるっていうのがね、大型な、まあスーパーになってます。で那覇のね新都心にあるメインシティとか、まあ今回新しくできたパルコシティとかっていうのところは、やっぱりまあメインシティとか特にね映画館も中に入っていて、結構ね、まあ、みんなが遊びに来る、まあ買い物、ただスーパーで買い物するっていうだけじゃなくて、まあテナントにいっぱい洋服屋さんも入ってますし、映画館も入ってるんで、まあみんなが遊びに行くようなね、そんなところになって、すごい大型店舗、まあイオンみたいな感じですね。っていうのが三栄っていうのがね、沖縄県内で離島も含めていっぱいあります、ね、食品のねだけとかっていうスーパーもあれば、さっき言った大型店舗もあるというような感じですね。はい、ここが2番目、2位でした。で3位が沖縄特集会ですね。まあ、特集会はねもう説明いらないと思うんですけど、沖縄でもやっぱすごいんですね。もう大きいのありますよ。ライカムっていうねところの目の前に特集会病院ってあるんですけど、やっぱ大きい
病院なんで、やっぱ沖縄のこれ独立法人になってるんですかね、沖縄特集会っていう感じなんで、あの沖縄はね結構多いんですよ、あの現地法人っていう形でね、あの沖縄で株式会社を建てて沖縄の法人の独立法人っていう形になってます。日立とかもそうだったんじゃないかっていう感じですね、うん、ここは前調べた時はあの中途採用、まあ、もちろん採用ね、看護師の方とかもしてたので、まあ、大きい会社なんでね、ぜひ見てもらおうなと思います。で次が4位がね、イオン琉球です。イオン琉球、まあ、イオンの現地法人ですね、琉球ってついてるんでね、ここはまあもう知ってますよ、もちろんイオンです、うん、であの大きいところだとライカムとかね、あのあるんですよ、北中城にね大きいライカムっていうところがあって、ライカム地区っていうところにできてるんでライカムなんですけど、イオンライカムっていうところ、まあここも本当にもう大型のね、あの沖縄では今まで一番大きかったんですけど、さっきあった三栄がバルコシティ作って、まあ、今県内1位になってるんです。それまではね一番大きい面積のスーパーという形でね、あのイオンのイオン琉球、こちら4位ですね。ここはあの中途採用してましたね、うん、来ました。で次が沖縄ファミリーマートです。コンビニですね、なんかあの食品がどんどん並んでますけど、ここも沖縄ファミリーマートですね。これが4位、5位ですね、5位です。まああのファミリーマートの中でも沖縄は独立してて、で結構沖縄独自のね商品とかあの取り組みっていうのですごい話題ではあるんですよ、うん、例えばなんかね有名なところで言うと、あのまああのコーヒーがあるじゃないですか、コーヒー、沖あのファミリーマートのコーヒー、あれをねなあの沖縄仕様で氷をねあの溶きにするために多めに入れてたりとか、そういう感じだったりとかね、沖縄独自のものをやってたりとか、あとあのまあ商品もねゴーヤチャンプルとか沖縄のポーク卵とかね、そういうのもねいっぱい独自で開発してて、沖縄にね合うような形のものっていうのをやってて、すごいね、確かに僕なんかもそうですけど、やっぱ沖縄ファミリーマート行こうっていうイメージがあります、うん、じゃあ沖縄だったらファミリーマートだっていう感じのイメージがあるんでね、店舗数も多分ね今セブンイレブン来てるんであれですけど、沖縄ファミリーマートの方が多いはずなんで、うん、やっぱここはね独自の路線ですごい伸びて、あの、うん、と地位をね確立してるところですね、沖縄ファミリーマート第5位です、はい。で次が龍石っていう会社です。龍石、ここはまあガソリンスタンドとかですね、うん、ガソリン系です、あのエネルギー系ですね、石油とか、まあ卸してるわけですよね、石油買ってきてから卸してる、ガソリンスタンドも運営してるし、県内のガソリンスタンドに卸してるっていうような会社です。結構ねここはあの地味な感じがするんですけど、大学の時とかはね、すごい人気が高いところです。龍石って言ったらなんか安定してるっていうイメージがあってね、まあ石油なんでね、関連なんで、やっぱ龍石って言ったらあすごい大きい会社だな、入ってあのね学生の人たちも龍石入ったら安心だなっていう感じ、まあ、ちょっと沖電と似てるかなって感じです。安定してるよねみたいな感じの龍石ですね、はい。ここは去年は8位だったんですけど、おととしは8位だったんですけど、去年は6位になってるって形で順位を上げてますね、はい。で次が沖縄セルラー電話っていうところです。まあ、携帯事業のサービスしてる、まあ、au ですね、本土という au で、 au が沖縄の、会社、まあ、独立法人ですね、作ったのが沖縄セルラー電話っていうところなんですけど、ここはねすごい有名で、というのも au の中でも、まあ、独立してるというのは一つなんですけど、すごい業績を上げててね、で年収もねすごい高いってことで、ね、雑誌とかにいっぱい取り上げられてて、うん、よくね、まあ、これもあの雑誌で見たんですけど、研修にわざわざね沖縄に来てね、沖縄セルラーってどんなやってるのっていう感じでねやるぐらい優良企業ってことでね、売上高は7位なんですけれども、利益のところだとね上位5社以内、まあ去年のことしては3位以内ぐらいに入ってたようなところで、すごい大きいいい優良企業だよっていうのでね、沖縄セルラー電話っていうのはもう実際に人気 の就職したいの人気のランキングっていうのでももうすごいトップですね、はい。沖縄セルラーもう58号線の、ね、那覇の58号線の雲地にすごいでっかいビル建ってますよ、うん、ここは本当にすごくだから沖縄でね電波、まあ、携帯使うんだったらね au がいいよって言われるのはそこです、うん、しっかり地盤に、ね、密着しながらこれだけね沖縄っていうね、まあ、全国からしたらそんなに大きい規模でもないのにすごくね業績がいいっていう形のねで取り上げられることが多い企業ですね。ただねここも残念ながら中途採用はしてないんですよね。だからね中途採用まあもうちょっと増えてくればねなんですけど、まあ、移住してるしてくる方々はねみんなよく聞かれるんですよね、大きい企業に中途採用やってるって、ね、まあやってないんですよね。だからねもうちょっとね間口が広がればなと思うんですけどね、はい。で次がね金秀商事です。金秀商事、これは金秀ですね、三栄と
スーパー、まあスーパーなんですけど、三栄と金秀ですね。まあ2大スーパーなんですけど、金秀商事っていうところがやってます、スーパーね。ここは、まあどちらかというと三栄っていうね、大型店舗、なんかさっき言ってたみたいな、あの、メインシティとかバルコシティみたいな感じで、洋服も売ってたりとかしながらの大型店舗っていうの、まあライカムとかイオンみたいな感じの、イオンモールみたいな感じのところを三栄とかイオンとかやってるんですけど、もう金秀はね、もう本当にちっちゃい食品とかそういったものだけの、本当にスーパーですね、がもう沖縄県内にいっぱいあるっていうね。金秀ってひらがなでね書かれてるスーパーです、うん、ここはね、まあ安いとかね、イメージとして安いとか、やっぱ近くにあるとか、そういうイメージでね、まあもちろん三栄とバチバチの競合なんで、イオンとかってね、マックスバリューとかね、競合なんですけど、もともとからある金秀商事ですね。ここ金秀ってね、まあ金秀建設とかね、いっぱいあるんですよ、グループ会社でね、うん、その中のスーパーの会社ですね、はい。で、あと9位、10位がね、サンシャイン、ピータイムって言って、ここはね、パチンコ屋ですね、パチンコ屋。でね、沖縄はね、すごいパチンコ屋がね、人口比率に対しても多いってことでね、58号線とかに旅行で走っててもね、パチンコ、大きいパチンコ屋さんいっぱいないですから、ね、見たことないですか。あの、結構いっぱいあるんですよ。今度はね、もし見たことないよっていう方はね、注意して見てもらえればなと思うんですけど、58号線だけでもね、すごい大きいビル、これなんかこれって言ったらね、大体パチンコ屋さんっていうことがね、結構あって、これあるあるなんですけど、沖縄はね、パチンコ店多いんですよね。なので、9、10位っていう形でなってます。で、まあね、ちょっとまあ11位、12位とかね、まあいろいろまあ出てはきてるんですけど、まあ11位がね、日本トランスオーシャン航空とかね、あの、まあ飛行機ですよね。とか、あとはまあ、出光、沖縄出光とか、国場組とか、国岸とかね、まあそういうまあ、食料品の卸とか、まあそういうのも出てるんですけど、まあ全部ね、今回紹介できないんであれですけど、まあイメージとしてね、やっぱ食品が強かったり、まあ小売が強かったりとか、で、一個言われてるのは、製造業がね、入ってないんですよ。製造業が入ってない。だから結構特殊でね、沖縄って製造、その、なんて言うんだろうな、まあ、機械とかを作る工作の製造とかね、そういうところが、まあ、100位以内にもね、一種も入っていなくて、どちらかっていうと、食品だったりとか、そういうのの、メーカーというか製造業が多いよっていう感じなんですね。オリオンビールとか、まあ、オキコとかね。あと、まあ、100位以内には入ってないですけども、まあ、お菓子とかそういった、もうちょっとちっちゃい製造業あるんですけどね。100以内ないっていう形。では、まあ、観光業もね、結構入ってるのかなっていうところもあるんですけど、まあ、11位が日本トランスオーシャンで航空っていうことでね、10位以内には入ってないんですね。観光業って実はね。だから、結構ね、地場の企業で、地場の、まあ、内需ですよね。で、持っているっていうのが、特徴になります。で、まあ、このね、全体の、まあ、このね、10社、上位10社ですよね、上位10社で、大体ね、全体に4割ぐらい、40% ぐらい占めるっていう金額なんですよ、売り上げがね。だから結構やっぱり10位以内にでも観光は入ってないっていうね、不思議な県なんですよね、一応ね。まあ、ただやっぱり小さいところだったりとか、まあ、18位とかにね、入ってる、まあ、テラスホテルズ、ブセナとかね。ああいうところを運営してる会社なんですけど、そういうところが入ってたり、まあもっとね、もう裾野は広いので、観光は。確かにまあ大きいところガンとあるわけじゃないんですけれども、まあそういう構成になってるよっていうのがね、特徴です。はい。ね、結構ね、沖縄の県内の企業をね、見るっていうのもね、あんまり少ないかなと思ったんで、せっかくなんで2019年度のね、売上高が出てたので、ちょっとご紹介しました。で、このね、まあ、移住者の人たちが、お仕事探すときにお仕事あるのっていう感じでね、結構聞かれることあるんですけど、結構観光業だけがメインにあるっていうイメージあると思うんですけど、そんなことなくてね、さっきもあったんですけど、10位以内ってね、観光業1個も入ってなかったりとかするので、まあ、確かにサービス業、小売りだったりとか、そういうところも多かったり、まあ、携帯事業サービスっていうところも多いので、まあ、大きいところがあるのでね、まあ、電力とかね、そういうところもあるんであれなんですけど、そこからもちろん裾野広がってきますから、結構ね、仕事自体はあると。いう形で、今回まあね、コロナの影響でかなり大打撃受けてるんで、まあ観光業ちょっとね、厳しいなっていうところもあるんですけど、まあそれ以外のところもね、業種っていうのもいっぱいありますから、ぜひね、そういうの移住する方々はね、探してみてほしいなと思います。で、こっから多分ね、利益とかそういったのも出てくるので、そういうのが出てきたらまたね、ちょっともうちょっと細かくね、紹介したいなと思いますんで、まあぜひね、また見てみてくださいね。はい。今日は以上になります。